うい。あれ、サルスの GoPro ピンクじゃね？甘くなったよ。汚れがついてる。これは期待できるな。232円もするやん。高級品やねんか。なかったか。ビールで高級品。俺一回やっとるで上手やろ。焼き芋先生。ああ、でけえか。虫があんま良くなくて。燃えるっしょ。燃えるっしょ。でかかった。これ、焚き火台が素晴らしいよ。焚き火台が素晴らしいよ。良すぎるっしょ。やばいっしょ。ひたひたになったらひたひたのままくるむ。おっ、チャークロス投入した。ナイス。チャークロス最高やな。川の水です。シャークロス10分？シャークロスも結構やらなかった。あ、そうなのか？煙がついたら。ほんで次回の火起こしが完璧やな大事。はい、今日も芋焼けました。割ってみます。はい、来とる。もうありやね。クソうまそうだでしょ。あんめ。よっしゃれ。湯気が。あ、うまい。結構3つあるよ。いけるかな。いける。焦げても。こう楽しそうやな、なんか音楽が。それでやっぱり楽器やったな。音楽が。ごめん。